今日は6月3日水曜日。こちら午前10時前の新宿駅前です。雨や風がかなり強く歩きにくい状況となっています。通勤時間帯の関東を直撃した台風6号。東京都大田区ですが、道路が冠水しています。道路は冠水し、駅では屋根から漏水。強い風の影響か木が倒れ、道路を塞いでいました。台風6号は午前4時半ごろ、和歌山県南部に上陸。午前6時には大型の台風となり、速い速度で太平洋側沿岸を東へ進みました。12時間で339.5 ミリ。平年の6月の7割近くの雨が降った和歌山県。気象庁は古座川で氾濫が発生しているとして、今日午前、レベル5氾濫特別警報を出して、身の安全の確保をするよう呼びかけました。川今見えてないでしょ。ここからもう見えてたんだ川が、そうだからあれを越えてこの辺ずーっと水が来て、こう湖みたいなさ、この辺がずっとですか？これ全部湖で、これ道見えないし、この辺まであったか、あれも途中まででしょ。ってことは道全部水浸しというか、冠水してたわけですな。新しい防災気象情報が始まってから危険度が最も高いレベル5の情報が発表されたのは今回が初めてです。三重県尾鷲市では12時間の降水量が 478.5 ミリと全国1位を記録。平年の6月1ヶ月間に降る雨量より多い雨が半日で降りました。その尾鷲市の漁港には大量の流木が。こんなに来るんやってびっくりしてます。風向きとか、ね、波の満ち引きとかでここまでひどくなったんですけどね。停泊している船の周りにも流木が流れ着いていて、その撤去作業に追われていました。静岡県河津町にある伊豆急行の踏切付近で台風の影響とみられる土砂崩れが発生。今日はもともと全線で終日運休となっていましたが、土砂は踏切付近にある住宅2棟に流れ込み、一部は室内まで達したということです。台風に伴う活発な雨雲は本州を横断。関東では朝から雨雲がかかり続け、大雨となりました。神奈川県ではJR 桜木町駅前です。通勤の時間帯に合わせて一段と雨足が強まってきました。強い風とともにですね、雨が体に打ちつける、そんな感覚です。強い雨と風の中、会社などに向かう人々。傘を差していても全身を雨が打ちつけます。小田原市でも大粒の雨が降り、小田原市のこちらの焼肉店では台風の影響が予想されるため臨時休業とさせていただきますと張り紙がされています。台風に伴う悪天候のため臨時休業する店も目立ちました。午前8時の川崎市です。雨が降りすぎて道路の側溝から水が溢れてしまってます。降り続く雨で波打ってる。
は水が溢れてきてしまっています。このまま川の勢いもすごい。川崎市含む神奈川県東部では一時線状降水帯が発生。市内のホテルでは入り口の方まで水入ってきてしまいまして、入り口、そうですね、段差のところあたりでまでで、1、2センチほど水が入ってきてしまう状況になりまして、歩道がもはや4センチ、5センチほどの冠水になった。東京稲城市では駅前で冠水が起き、道路から水が噴き出してます。その道路の周りなんですが、ちょっと盛り上がっているような感じがします。噴き出した水が流れ出して、この横断歩道はもうほとんど水に浸かってしまっています。マンホールから水があふれ、道路が一部通行止めになり、交通整理が行われていました。市によりますと、午前7時ごろに雨の影響でマンホールの蓋から溢れ出したという水。その後、道路の一部が盛り上がりました。怪我人はおらず、車などの破損もないということです。東京都心では午後2時半までの12時間に平年の6月1ヶ月分を超える 173.5 ミリの雨を観測。午前7時前の東京お台場ですが、時折強い風が吹いて傘が飛ばされそうになっている方がいます。東京、神奈川、千葉など首都圏でもレベル4大雨危険警報が一時相次いで発表されました。調布市では野川が増水。取材していると、緊急放送、こちらは調布市です。野川が増水し、氾濫する恐れが高まったため、今すぐ避難してください。都内では一時、野川や杉並区の善福寺川など4つの河川で次々とレベル4氾濫危険警報が発表されました。これは善福寺川の映像です。未明頃から一気に水位が上昇し、今朝8時頃には赤で示されている警戒水位に到達。警報が解除されても、その爪痕が残っていて、午前中、氾濫危険警報が出されていたこちらの川ですが、現在、水の水位は下がったものの、水の勢いで草がなぎ倒されてしまっています。川の近くに住む人は、雨すごかったですか？すごかったです。いつちょっと川が水が溢れてくるのかわからなかったので、もう家族みんな心配してて、しっかり土のうの対策をしていただいたような状況です。これ置いといてちょっと良かった。午前7時過ぎの東京練馬区です。わ、すごい水しぶき。こちら道路が冠水してしまってますね。都内では各地で道路が冠水。事故も起きました。警視庁によりますと、冠水で動けなくなった軽トラックに乗用車が衝突。それぞれの車に乗っていた人に怪我はなかったということです。レジャー施設にも影響が。台風の影響で読売ランドが臨時休園になったということです。今日は観覧車も止まっています。空の便は軒並み欠航。今日だけでおよそ8万人に影響が出ると見られています。電車の利用者も。雨の中、武装してまいりました。山手線が20分ぐらい止まって、新宿駅でぼーっと立ってました。
山手線の外回り内回りで速度を落として運転し、遅れが発生しました。千葉県でも朝から強い雨が降り、めちゃくちゃやばいですね。めっちゃ久しぶりの台風な感じがするんで、めっちゃ寒い。そうですよね、半袖ですもんね。はい、間違えました。足元もちょっともう染みてきてますね。憂鬱ですね。19時までなんで、あと7時間8時間頑張ります。千葉県の農家ではすでに台風の影響が出ているといいます。結構折れたりしてますね。この農園では台風接近に向けて昨日風よけのネットを設置。しかし一夜明けるとネットを支える棒が根元近くから折れてしまっていました。もともとは風を避けるためにつけてたものなんですけど、風が強すぎるととてもじゃないですけどこれ持たないので。さらに昨夜から降り続いた大雨で畑では雨水が抜けきらない状態に。このぬかるんでる時に畑に入ってしまうとなんていうんですかね、その土を悪くしちゃうんですよね。水が完全に抜けてから入った方がいいので、1週間ぐらい空けてから作業はしようかなって感じですね。収穫時期を迎えても今回の台風で収穫作業ができないといいます。台風6号は今後茨城県沖へと遠ざかる予想です。引き続き暴風や高波に警戒が必要です。